こんばんは、シープスのチュンコと久保田由紀子です。よろしくお願いします。はい、そして、はい、こんばんは、シープスの TT ジャスミンこと竹内智子です。はい、よろしくどうぞ。急に来るんですね。いや、行きますよ、急に生放送。なるほど、はい、私あの容赦ないですから、ね、本当にね、びっくりしました。太田君のところの小野ディレクターみたいに優しくないから、ね、あら、怖い怖い怖い、いつも生ぬるいところにいますから、はい、いや、小野さんもね、結構厳しいんだけど、うん、だけど聞いてるとすごいあの優しい、本当にそう思います、うん、ありがたい、別に誰と比較してるわけではないけどとにかく優しい、うん、はい、いや、それより何より、あなたですよ、久保田さん、はい、さっきも隣のスタジオで思いっきり20周年キャンペーンって言ってましたけど、はい、20周年おめでとうございます。ありがとうございます。20年頑張ってくれました。中津飛ばずではございますが、いやいや、やることに意義がある。いや、本当にどうもいいんですけど、あの、だって僕だから初めて会ったのってやっぱり20年ぐらい前なんだろうね。そうなんだと思います。おそらく、いや、当時あの、うん、あなたの番組って午前2時か3時だったでしょ。いや、それは収録の時代で、その前からバードには来ていて、日曜日の夜10時の生放送、うん、日曜日来てないもん俺。そうです、だから大西さんとは会えてない日曜日に私は来てたんですよ。で、それで会ったのは多分俺が2004年始めてから、あの後の数年経った時に、はい、なんか一度どっかでご挨拶したような気がするんですよ。まあでも収録の時に来てお会いしてるのかもしれないですね、うん、そう、だからその夜中の番組で収録に来てて、その合間に、はい、その廊下ですれ違ったかなんかの時に、そりゃもう、っていう、そりゃご挨拶しますよ、先輩ですもん。そりゃそうですよ。いや、その先輩も何も、あとほぼ同時代を生き抜いてきてるわけじゃないですか。まあ、ミュージックバード的にはということですか。はい、ありがとうございます。それであの、うん、今のようなスタイルになったのが何年からでしたっけ、はい、シープスでってことですか、うんうん、シープス12年だと、シープスはそうなんだけど、うん、あの番組として、はい、風とシープス時々、はい、久保田由紀子っていう名前になったのは、はい、あれどれぐらい前なの。これはコロナ禍の最中に番組10周年を迎えたので。え、そんな最近だったの。どういうこと。風とシープス時々久保田由紀子という番組名はいつからっていう。10年11年、うん、あ、そうでしょ、2012年の時から。だってシープス十何年前はだって10人ぐらいいたでしょ。そんなにいないっちゅう話。マックス3人で始まってますね。そうです、そうです、はい、で1人卒業して今2人体制、はい、あれ5、6人はいなかったっけ。いなかったですね。多分マネージャーと準レギュラーが入ってますね。そうね、そういうことか、うん、はい、あのマネージャーもよく喋るマネージャー、ね、ありがとうございます。カーティー、かわいがっていて、ちょいなんか番組にも出てたもんね。あ、いや、声が乗りやすいマネージャーなんですね。そうそう、はい、まあ、コロナ禍になってからね、もう一切こっちにはね来れなくなったっていう。まあそうですね、うん、はい、そうで、シープスがで、あの時その十数年前に番組が始まってから、はいはい、当時はあの火曜日で始まったんだよね。そうですね。で、それがあのちょっと諸事情であの夜、まあ、月曜日の夜8時からになって、はい、で1年ちょっとになるのかな、2年かな、1年経ちました、うん、10月で、うん、はい、で、まあこの2人のコンビ、これはでも今後も続いていくのかね。そうだ、そうです。何そのそこちゃんと言っていただいてよろしいですか。なんか怖いんですけど、そんな質問が来ると思わなかった。いや、だから何が来るか分かりませんから。夫婦みたいなもんですから、はい、もう長いですもんね。いや、最近熟年離婚もよく聞くし。怖いわ。うまいこと言うな。いやでもまあ大丈夫なんですよ。あ、もう全然大丈夫なんですよ。聞くのおかしいですけど、はい、いやだけどまあよくあのなんだっけ、蜂の武蔵は死んだのさって やってたな、あなたもね。あ、そうですね、あの蜂の武蔵は死んだのさという曲が平田隆夫とセルスターズさんのヒット曲で、1970年代の曲なんですけど、さっきあなたたちがかけてるの聞いたよ。はい、私は歌っているのはリメイクで、蘇るっていう風に歌っていた曲が20年前に、蜂の武蔵という曲でデビューさせていただいた。歌詞が違うんですよ。死んでないんですよ。はい、生きてる、はい、蘇ったっていう曲でデビューしました、はい、それも平田隆夫さんとセルスターズの、セルスターズの菊谷さんという方に、はい、ギターの方に、歌詞を書き換えていただいて、それが20年前です、ね、だから音楽活動、さっき あなたたちの放送聞いててももう一つ理解できなかったのが、はい、久保田由紀子っていうのは
え、何のジャンルを歌ってるって言ったっけ。あ、だからねこれはねデビューが歌謡曲のレーベルで私デビューしたんです、はいはい、ですけど、ええ、まあ、ちょっと事務所最初の事務所でこの相方の竹内さんと一緒だったんですけれど、うんうんうん、はい、最初の事務所でデビューをした時に、うん、まあ、ちょっとこれはね、うん、本当の話でいくと、はい、その事務所の代表の最後の仕事って感じでデビューさせてもらったんですよ。でなのでちょっと事務所の代表が歌謡曲のルートしかないので、うん、はい、もう俺の最後の仕事だということで、はい、ちょっと申し訳ないが、うん、お前はポップス経由なんだけど、うん、歌謡曲だったらすぐにデビューさせることができるから申し訳ないがまず歌謡曲で出てくれと言われて、まあ、代表その事務所の代表の遺言みたいな感じで最後に歌謡曲レーベルでデビューさせていただいたっていうのがきっかけなんですよ。いや本当は何やりたの。本来はその事務所の代表もポップスでやらせたかったっていう話では歌謡曲ではなく、はい、なので今はポップス歌ってますね。それ自分で曲も作るわけでしょ。はい、そうなりました。なのでこれからちょっとかけるのがリミックスで、はい、なんだっけタイトル、パルス、パルサー、パルサー、星の光をなんか、表す単位なんですけれど、これはもともとは何年のアルバムに入ってたんだっけ。これが14年15年。相方の方が知ってるすいません、ファーストミニアルバム、うん、高純度の中に収録されていて、うん、もう10年以上前の当時の曲と雰囲気とはもう全然違う感じになったのかな。もともとはちょっとロック調の曲だったんですけれど、うん、ただこれ私作詞作曲してるんですが、はい、デモの段階では、うん、実は電子音の打ち込み系の曲で作っていたんですよ、うん、ですけれどレコーディングするときにロック系に、はい、はい、アレンジを変えたので、これ完全に打ち込み系になってるよね。はい、リミックスはもう、うん、なので念願かなってちょっと打ち込み系でやってみたいなと思って作り直してみました、うん、これ誰かをイメージしたとかそういうことなんですか。あ、でも今の洋楽のヒット流行りっていうのをちょっとダンス系統でいろいろリサーチして、うん、今、はい、今のビルボードのランキングとかでダンスチャートの中でちょっと向こうで流行ってるようなノリを、俺なんかイメージは90年代だったんだけどね。あ、だから多分それは私のメロディーのせいかもしれないです。あ、そうなんだ、はい、じゃあちょっと聞いて、じゃあ曲紹介してください。はい、それでは私20周年プロジェクトで12月4日にリリースさせていただきました久保田由紀子でパルサー2023ツルスイングリミックスです。今夜スタジオに先ほどまで隣のスタジオで生放送だった風とシープス時々久保田由紀子の、久保田さんと竹内さんと、はい、来てもらってますけど、お願いします。お邪魔してます。やっぱりそのリミックスになってるからすごい、だけど今までこんな曲のイメージなかったよな、あなた。あ、なのでもう20周年は思いっきり振り切っていこうかなと思って、はい、いや、いいんじゃない。ありがとうございます。嬉しい、大西さんから褒めてもらいまして。いや、今までだってさ、みんなの歌的な感じの、ね、みんなのどういういや、どういういや、あれ、いやでも、うん、お子さんたちなら喜ぶんじゃないかなと思う。あ、八の武蔵でデビューしたので、うん、やっぱりちょっとその名残をちょっとフェードインフェードアウト的な感じでグラデーションで切り替わっていった感じですか、ね。はい、あとほらウータンとかも歌ってるから。そう、ウータンってのもよくわかんないけど、なんだよウータンって。絵本、絵が描けるので。あ、やっぱりそうでしょ、うん、絵が描けるのでお子ちゃまとかの、はい、すごく興味を持つ感じになってくると、うん、そのなんかイメージが強いのかもしれないよね。そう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 。でも絵本だけではやっぱそういう子供のイメージしか残らないので、うん、まあ、同時に、うん、ポップスの曲も作っていくっていう感じでやってますね。ダンシングですよ。曲作りは久保田さんの場合、はい、いつ頃から目覚めたわけ。でもこれも仕方なくやり始めたっていうのがどういう意味だよそれ。仕方なく、だってもう歌歌手っていうか、教育でしか受けてなかったので、うん、やっぱこう事務所がなくなったっていうのがきっかけで作らざるを得なかったっていうのが、はい、スパルタ的にやらなきゃいけなかった感じで始まってます、うん、あれ、じゃあ全然竹内さんは、はい、うん、中森明菜さん好きなのは分かるんですけど大好きです。いや、結局10年前にほらアルバム出したじゃないですか、はい、リグレットという曲で。あれもだってこの人とは全然違うキャラだったよね。
キャラというか、うん、あの音楽テイストは違う感じで、はいはいはい、いわゆる懐かし歌謡曲な感じだったのかな、うんうんうん、イメージ的にはね、はい、あれもでも曲は、うん、あの雲間いちごさんという、うん、私のペンネームそうそうなんです。結局私が竹内さんのアルバムも作曲してるんですよ。です実は私は作詞だけなんですよ、はい、え新たな事実を知ったみたいな。今だってさ、だから作詞は竹内智子で作曲は雲間いちご名義の久保田由紀子が、うん、竹内さんのリグレットのアルバムを作ってます、はい、うん、でその鶴葉さんっていう方がそうなんですよ、作れるんですよ。なんだ、いやあれいい曲聴きましたありがとうございます、はい、いい曲は竹内さんに全部あげるっていういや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 、でも私が歌えない曲を竹内さんに歌ってもらうっていう感じで書いてます。はい、いやだからあの時初めて竹内智子っていう、ね、はい、アーティストというかシンガーに、うん、ここのスタジオにゲストに来てもらったんですよ、ね、はい、お邪魔させていただきました、うん、そうなのよ、はい、でそれで久保田さんだけ来てないって話でそうなのよ、何年経ったんでしょうか。まあ結局ね来たからいいじゃないかありがとうございます。いいんだけど、ほんと、ね、念願かなってです、はい、今日ずっとブチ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 言われてたのこれ毎週今日空いてますよね、そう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 、ね、あ、じゃあお帰りはあちらで本当に本当ですよこれリスナーちゃん本当の話ですからね、持ってないですからね、うんうんうん、だけど本当にでもね、そこからずっと続けてねっていうのはやっぱすごいことだと思うし、はい、うん、あで年明け早々ちょっとライブ告知があるなら言っといてください、はい、年明け私の20周年パーティーということでライブがあります、うん、2024年1月の14日日曜日、はい、夕方の5時開演で、うんうんうん、東京の赤坂カンティーナという会場でリリースライブします、はい、詳しくは私久保田由紀子のホームページチェックしていただいて、ご予約も受付中です。はい、はい、よろしくお願いします、何ぬねのんティーさん、よくあのそちらのラジオ番組でも聞きますけど、うん、生放送お疲れ様です。大西さん、はじめまして、うん、夜8時からの風時は、まさに久保田由紀子さんデビュー20周年記念のお祭りでした私も隣のスタジオで聞いておりましたよ。うんうん、うん、何ぬねのんティーさんでよく紹介されてましたよね、はい、そうですね、ジョニーリスナーさんです、はい、ありがとうございます。他にもね、週末のつなうきんさん、ありがとうございます。ナイトのリスナーさんでもありますね、はい、それからあの菊水のコーピードンさん、はい、おなじみなそうですね、ありがとうございます。コーピードンさんもよくよくうちにもねお便りいただきますし、ありがとうございます。で隣からよくよく名前も聞こえてきますし、あと燕市のカメリンさんからも、はい、来てますし、いや続々あのポスティットいただいてますね、ありがとうございます。ありがとうございます。そうだ、ね、で曲もかけなきゃどんどんと あなたの旧作で終わっちゃうんで、はい、ぜひよろしくお願いします。続いては、はい、あの2曲目にもらった曲いきます、はい、ふんじゃない、はい、ふんじゃないやつ、はい、この20周年プロジェクトで、はい、チュンチュン名義、チュン、はい、ひらがなでチュンチュンっていうアーティストも、なんでチュンチュンチュンなんですか。まあ、シープスでチュンで活動してるんですけれど、だからチュン、なんでチュンなんですか。あ、チュンがチュン、そもそものチュンですね。はこれはラジオ番組でリスナーさんが、はい、あの何々さんって送ってくれるじゃないですか、メールを、はいはい、その時にゆきちゃんって書きたかったんだろうけど、はい、書き損じてゆきちゅんって送ってくれた方がいたんですよ。じゃあ間違ったんじゃん。そう、そのちゅんだけもらって、うん、今何でもらったんだよ。可愛かったから今に至る。まあ今回チュンチュン名義でエレクトロスイングっていうジャンルを、初チャレンジさせていただいて。あれ、やったことなかった。エレクトロスイングは今回初めてで、はい、もうチュンチュンの名義で作る曲はスイングした曲は。でなんでエレクトロスイングに行ったわけ。話の範囲、最近好きになったジャンルなんですよ。で例えば誰が思いつく。これが日本国内だと全然ちょっとメジャーじゃなくてですね、思い浮かばないんですけれど、ね、うん、思い浮かばないんだけど、はい、いないんですよ、なんかそのだろうね、はい、で日本人だと参考になる方がいないねっていうふうにアレンジャーさんとも今回話していて、ちょっとパイオニア的にサンプルがないんだけど日本語で作ったらどうなるんだろうっていうチャレンジ精神で今回エレクトロスイング作ってるようなところもあります。海外でいうとキャラバンパレスっていう人気のバンドがあるんですけれど、どこの国ですか。これはイギリスかな、ちょっとすみません、うろ覚えで、
ですけれど、そういった感じで、まあ、それ以外にもたくさんのバンドがあるジャンルなので、うん、ちょっと日本ではあんまり知られてないというか定着してないジャンルに今回、いや曲紹介だけしてみます。はい、チュンチュンです、スイートスイング。なんか不思議な感じですね、うん、はい、これ作曲が久保田さん、はい、はい、で今後シープスってのはどこに向かっていくんですか。いやだってほら音楽的なものからすると、うん、はいはい、あの竹内さんとまた違うじゃない。あ、あ、はいはいはい、うん、そういう話、そういうこと、そういうこと、はいはい、わかりました。だから分かりいいんだけど、それ説明してよ、はい、どこに向かっていくんだい。でもダンス曲だな、あ、うん、でもバラードも歌いたいなって思ってます。あ、いいんじゃない。シープスとしてバラードなかったっけ。ないんです。あれはあ、なんかチュッチュッチュって言ってたんですあれもダンスナンバー、チュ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 、一曲目もバラードではないので、うん、そうだね。じゃあ今後のテーマとしては、あのちょっと大人な雰囲気な、あのミディアムスローからバラード系を2人で歌い上げるみたいな。大人のアイドルを目指す。いや、顔今のお兄さんの顔見た。大人のアイドルで。いや一瞬ちょっと振りを使いちゃった。ストレート待ってるところに変化が来ちゃったから。大西さんの顔がもう今リアルだ、はの顔がいやいや生放送ですから、ね、なるほど、ちょっと今ビーンボール来たかと思っていや、それで結局最終的にはそういうちょっと大人な雰囲気の曲も歌いたいのかなっていう。まあでもね、うん、あのソロでは歌えない曲をシープス2人だから歌えるっていうような曲を作ることは決まってますね、うん、そういう方向ではいきます。ただその、まあ、最近はその配信っていうやり方で、はい、出しやすくはなったのかなって言ってするんだよね、あの番にしなくても。あの月並みですけど、メジャーもインディーズもないなって本当に思いますね、はい、でしょうね、はい、だから、まあ、これから20周年でシープスとしてももう10、あ、シープス数えてるちゃんと自分たち何年かって。シープスはね12年数えてねえ。違うよ、11年にデビュー、シープスとしてはデビューしたんだから。今2023年だよ。12年だ。12年って言ってる。じゃあってちょっと12年でした。あ、なのであのアニバーサリーとしては15年とかさ、うん、あの節目節目で区切ってカウントをね、自分たち、あ、まあ、リスナーさんもうちなんかもそうなんだけど、必ず番組今日何回目って数えてくれてるし。そうですね、リスナーさん本当にありがたい、はい、でそういうのもだから自分たちでアピールしていって、うん、今日何回目とか、はい、で活動何年目っていうのもしっかりあの皆さんに伝えてって、はい、でまあ、これがだって20 30年経った時とかさ、はい、すごいよ30年。でもそういう先輩シンガーさんやっぱいらっしゃるじゃないですか、うん、やっぱねかっこいいなって思いますよね。そういうところやっぱ目指したいなって思います、うん、いや目指してくださいよ、はい、ぜひ他人事に言わないようにしてくださいよ。大西さんに次の新曲も聞いてもらおう、うん、またナイトに出ようって。そうね、いや、あの、はい、うちもかける範囲の曲がある程度決まる。すごい今速攻嫌って言われましたね、うん、大丈夫です。今日はだから番宣も含めてだから、そうそうそう、だから基本的には、うん、あの8時台の人みんなここ出てるから、8時台用の人最後ですね。ありがとうございます。その8時台を帯で、いや、いい曲できたらもちろんお待ちしてますよ、うん、あ、もうありがとうございます。今回はチュンチュンの曲とリミックスとね、ぜひ、うん、ナイトのリスナーさんに聞いてもらえて本当嬉しいです。じゃあちょっと最後に、はい、あ、でも最後の曲は3分しかないからもうちょっと喋っていいよ。あ、もうぜひ。ありがとうございます。皆さんエレクトロスイングのことちょっと分かりましたかね。興味持ってもらえるだけで嬉しいです、うん、もう難しいことはもう全然いらないので、うん、気持ちスイングしちゃうなみたいな感じで。なんかさ、検索キーワードでエレクトロスイングって言ったらなんか出る。あ、エレクトロスイングひらがなでチュンチュンってやると私のホームページがヒットします。いや、あなたじゃなくてスイングって曲の。あ、いらない。あれが、いや、曲でそれってどういうものかっていうのがあの検索したら出るのかな。出ます。あ、じゃあエレクトロスイングっていうのをちょっと検索してもらえれば、うん、はい、ぜひ。で、あわよくばそこからチュンチュンでつけてもらえれば、はい、あわよくばじゃなく、ね、つけてください。なんか優しいリスナーさんがいたらもうぜひよろしくお願いします。新しい SNS も、素直金さん優しいよ。もう本当チュンチュンのスイートスイングでちゃんと今もうアップしてくれるよ。ほら、もうありがたいですな、うん、あ、他にも片野和義さんもアップ、あ、ハワイアンカズさんもアップしてくれてるよ。あ、素敵、ありがとうございます。今後ともよろしくお願いします、はい、じゃあ最後に一言ずつどうぞ。あ、じゃあ、今日はあの
チュンチュン名義で、久保田由紀子さんが保護者のように、ね、来てくれました、デビュー20周年ということで素敵な曲を皆さんに届けられたんじゃないかなと思います。今年はなんかまだまだ新曲が出るみたいなので、私も相方としてすごく楽しみにしております。今日は、楽しかったです。ありがとうございました。さあ、そして私、はい、チュンチュン名義でですね、もう一曲ナイトでかけてくださるということで、うん、もう後ろからかかっていますけれど、この曲がふーんっていうタイトルなんですよ。はい、なんですけど、これクリスマスソングなんで、はい、ぜひ今年皆さん聴いてもらえたら嬉しいです。クリスマスソング、これ季節的にぴったりでございます。はい、じゃあクリスマスソングだと思って聴いてお別れです。はい、大西さん、ありがとうございました。ありがとうございました。名前久保田由紀子さん、はい、ケンチュンチュン、あ、チュンチュン、はい、それから竹内智子さんでした。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。最後までナイトお楽しみください。ありがとうございました。ありがとうございました。大西 ザ・ナウ